んわい寝顔しよってからに。そりゃロキ、痛い、あいつと話している。ごめん、襲撃かと思って。なんでやねん、うちはただ無防備なアイズタンのほっぺたにスリスリしてプニプニして、できればチュッチュも。というんは冗談で、あれやあれ、アイズタンにお昼寝の醍醐味ちゅうのを教えたらと思ってな。お昼寝の時に部屋の片隅でうとうとすんのも確かに悪ない。そろそろ起きようかな、もうちょっと寝てようかな、そんなこと思いながら二度寝三度寝すんのは最高や。せやけどな、やっぱりお昼寝といえば天気のお日様の下でやってこそ本堂。暖かな日差しとそよ風を受けて、ガランと草のベッドの上、目をつむればあそこにあるんは至福のふわふわタイムっちゅうわけや。そういうものなの？そういうもんや、それこそお昼寝の流儀や。こんなええ天気の日に引きこもっとったらもったいないで。お昼寝の流儀知らなかった。わかった、私ちゃんとお昼寝してくる。お、丸ごと信じてもうた。お昼寝の流儀守ろうと思って。何をおっしゃってるんです、そんなものよりまず一般常識を守ってください。それってどういうことですか？街中で横になるとかダメに決まってるでしょ。天気様ほどの有名冒険者となれば、あなたを倒して名を上げようという敵派閥の冒険者もいるでしょうし、そもそもお気に入りでもあったらどうするんです？その高そうな剣なんて盗っ人からすれば格好の餌食ですよ。それは大丈夫、眠ってても気配わかりますから。野生の獣ですか？これだから桁違いの冒険者というのは全く。とにかくほら起きてください、ケンキ様はあなたが思っている以上に有名人なんですから。心配してくれてありがとう。お、いえ、どういたしまして。外で寝るのがお昼寝の流儀。でも
街中で眠っちゃダメ。じゃあどこで寝ようかな。お昼寝って難しい。ちょっとケンキ様、どこに行く気です？もう何ですか、あのレベル6クラスの天然プリは。いい風、ここならお昼寝大丈夫だよね。あれ、ベル、一人で訓練？アイズさん、どうしてここに？もしかしてアイズさんも訓練に？ううん、お昼寝しに来ただけだから。お昼寝？なんでわざわざ刺激のメンバーと。もしかしてまた昼寝の特訓を？ダンジョンでのレストを想定してここに？さすがアイズさん、何から何まで次元が違う。もし僕でよかったら協力させてください。協力？はい、僕もダンジョンを想定して見張りをします。ですからアイスさんは心置きなくお昼寝の訓練をしてください。よくわからないけど、わかった。それじゃあ私寝るね。どうぞ。スターはいません。どうか今のうちに寝ちゃってください。ありがとう、ベル。早い。やっぱり第一級冒険者はお休みの速度も一流なんだ。ウサギさん、こっち。寝言。ちょ、アイズさん、手を。あったかい。もっとこっち。まずい。けど起こしてもまずい。Thank you.